月10日のイベントにお越しになっていただいて、私のところで、占いの鑑定を受けていただいた方には、漏れなく、このヤントラの、こちらの、はいはい、シールになります。はい、こちらをプレゼントさせていただきます。わあ、すごい、うん。こちらですね。これはもうお守りになります。まあ、日本でお守りになります。これをプレゼントですね。あと、宣伝していいですか？もちろん、ぜひ宣伝してください。あとですね、マヤ暦占星術、こちら予約、こちら予約いただいた方のみになりますけども、はい、オリジナルのマヤカード、これ裏面と表面両方あります。こちらを作成いたします、お一人ですね。それと、はい、これマヤ暦のカレンダーになりますね。こちらもプレゼントさせていただきます。素晴らしい。はい、こちらですね。はい、ぜひぜひ。ご予約くださいね。はい。ご予約方法は、淳先生のアカウントに DM する感じで大丈夫ですか？そうです。TikTok の方でしたら、メッセージの方でいただければ。カレンダーとかあると、また、それがね、参考になって、今月はこういうことがあるのかなとか、今日はこんな日なのかなっていうのね、チェックできるからいいですよね。そうなんですよ。なので、ご自身のマヤ暦のお誕生日、はいつなのかっていうことを私の方でお伝えするんで、この日だよとか、今日はここだからあなたのお誕生日ここですよとかっていうような形で、説明の方はもちろんいたしますんで、ご安心ください。わからないことはね、まず、ないかなと思いますので、わかるように説明しますんで、わからなかったら気軽に聞いてもらえば大丈夫です。淳先生はね、人気な占い師さんなので、前回ね、お客様ね、途切れなくて、後から聞いたら、おにぎりを食べる時間がなかったとか言って、トム先生がね、おにぎりを突然持って歩いてたから、何おにぎり持ってるのって言って、あれ、お弁当あったよねみたいな、お弁当の他におにぎり持ってきてたのみたいな話になったら、いや、淳先生にもらったんだよねって言って、どうしてって言ったら、もう食べる時間がないらしくってって言ってくれるって言ってもらったんだけどさって言って、言ってたんで。食べようと思ってると、お客様がいらっしゃったりして、なかなか食べるタイミングがなかったんですよ。